スーパーマリオメーカー、うわーやっていきたいと思います。おう死んだ、うおー言ってたら死んだ。クリア者ゼロですね。クリア率 0%、 難しいコースで遊んでいきたいと思います。ワブ倒して、乗って P スイッチ、 P スイッチからスピンジャンプでドッスンまではギリギリ届かないか、わかんねえな。あ、じゃあ早速取れた。どうすればいいんだろう。とりあえず被弾ありきで右まで行ってみっかな。はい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 、うん、刺される危ない。こういうこと？あっ、なくなっちゃった。あー、でも被弾ありきであそこまで突っ込めるかな。きついかな。あー、いけそうでいけなさそうな。よいしょ、よいしょ、ケイ。こうかな。ミスった。死ぬ死ぬ。あべ。このグロスを倒す。オッケー。倒した。踏んでいっていいのかな。オッケーオッケー。入れってことだよね。オッケー、入れた。入れるんだな。中間か。よし。はい。はい。取られたけど。おっと。あ、また食らった。こうか。やべえ、下も壊れるぞ、あれ。あぶねえ。こうでいけます。いけませんでした。スピンジャンプ、死ぬ。ジャンプ、着地。ズドン。怖っ。あ、これまずい。まずい。あぶねえ。骨川先生。うっ！マジかー。指がなんか思った通り動いてくれない。危ねえ。あるのか。ありがとう。よかった。俺だったら右か左にもう一個置くな。こう見ようね。そうだろ。危ねえ。入る。ん？うわ、ちょっと待って。ちょっと待って。うわ、来すぎた。危ねえ。こ、ちょ。クリボー踏んで。いや、ダメだって。クリボーに死んだ。クリボーで死ぬかよ。あぶね。わかんねえから、もうここから行くわ。あぶね、あぶね。おっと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 、オッケー。でっていう。やった。ん？こう行って、こう行って、こうなんじゃねえの？本来の生き方。多分そうだ。今まで難しくやってたんだ、俺。バカか。よいしょ。あぶね。ここで行く。よし。ここは大丈夫そうだね。さっき単純なヨッシーの操作ミスをするという。うお、なんか落ちてきた。なんだこの先は。どうなってんだ。 P は踏んじゃダメ、踏んじゃダメ。スター、キノコ、ゴールが見える。あー、クリアだ。やっとクリアできた。これ乗れるかな。乗れた。いやー、ボンミスひでー。びっくりしたわ。こんなにひどいもんなのか。これは笑えないな。難易度的にはそうですね。100にマリオチャレンジだと普通と難しいの間くらいですかね。うん。よし。じゃあ、ちょっと時間が余ってると思うんで、オートマティック。全自動やって終わりましょう。99秒。長げ。なるほど。おお、乗るのか、ピンポイントで。すげえ。最初に帰ってきて。おお、見事だな。最初乗る仕掛けさえ作れば、とりあえずあとは、物をどんどん、そのポイントポイントで置いてくっていうことなんだろうけど。
いや頑張ったなこれ、すげえなー。ユウはヤッシュなんですよね。戻すのマジかよ。これやっぱね、労力がすげえんだよな。うわ、また乗らすのか、そこです。確かにね、時間かけりゃできますよ。コースと一緒、難しいコースと一緒、時間かけりゃ確かにクリアできるんですよね。でもそれをやるかやらないかはやっぱりね、本人のどっちかっていうと精神的な強さ的なところがあると思うんですよね。いやこれすげえな行って帰って帰って行ってまた戻ってきたね。結局一番最初まで帰ってきたから、ファイヤーに遅くないんだね。微調整して、うーわーすげえわお疲れ先に言うけど、これはすごいよ。おー浮いた、これはすごくねえか。お、ついに、ついに、ついに、あ、またの、またあ、死ぬところまで想定してんのか。俺は一本取られたわ。最初、って思っちゃったよ。すげえ。これはすげえな。お疲れ様でした。お疲れ、これはすごい。それでは、動画の方もこれで終わりたいと思います。それでは、ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。